再去看世界，咱要来看日本动物的保育是做了袂歹。即马野生的熊数量已经增加到7万只左右，是全球上济。不过，这熊甲人攻击造成伤亡的事件嘛愈来愈严重。有超过70个民众认为讲，当局应该赶紧来解决熊数量伤济、伤害民众的问题。秋田县68岁做糕点的师傅错误归师。2023年10月19，要去车库洗车出门，无想到讲铁门一架起来，竟然有一只正大只的乌熊甲伊相像。错误看到了，惊一条滑头就走，不过无偌久就互熊入掉。もう倒されてこんな感じで倒されて、横になって、それでここに顔に来るからもうこうやって防いでこうやって。乌熊甲伊压伫咧涂骹一直夹，头壳背强要互乌熊规个拢掠起来，鱼竿互伊夹断去，手规身躯拢全伤，鱼竿下骹到颔骨仔即个空喙，差一粒仔就夹到颔骨仔的大血管。伊讲即马特别伫咧抠喙手时阵也是会疼。捕まえてやろうと思ってますから、捕まえて取って、まあハンターじゃないんでね、残念ながら。ハンターだったらもう撃ってね、食ってやろうと思って。食べたい。リベンジしたい、リベンジ。やられた分お返ししますよ。本来应该踮伫咧山顶的野熊，即马定定走来山骹人类生活的所在。2年前恐怖的情形，今年搁发生，而且危害搁较大。世界各地全国有228人互熊攻击，13个人死亡，情形正严重。登录内容随时拢换新的，到13数量已经超过9万遍。熊出现的网络地图，北平自北海道开始，一直到南边的三口关，拢有人拄到熊，超过一半拢是伫民众生活的所在。即马是看饭仔树的季节。平川下江村行到南山、高尾山、奥多摩这个观光地点，拢有熊出现。一つは23年多かったですよね。で、その時にたくさん多かったクマはやっぱり子供を産むんですよね。そういった子グマが今ちょうど育ってきて、町に降りてきてると。で、その時に山の中にはものすごくクマが増えてるけど、やっぱり強いクマが山の中で増えるんでね。そうしたらちょっと弱いクマは追い出されるわけですよね。そしたら食べ物を探して里に降りてきたらちょうど境目のところに柿の木とか栗の木もいっぱいある、農作物もいっぱいあるということをもう覚えてしまったクマがまた降りてきて、でそこでいっぱいおいしいししっかり食べて、ところが人間が全然あんまり怖くないと反撃してこないというのが分かるんで、ますますやってきてるということですよね。自1990年代开始的保育政策，保护野生的熊。环境省最近的资料，棕熊的数量成长1倍，12000只；亚洲乌熊42000只。不过民间认为数量唔那安尼是，相关是8万甚至10万只拢有。今年因为温度悬、食物少、冬眠的期间缩短，而且即马农村的人口愈来愈少，山林甲自地区的界线愈来愈无清楚。人市也个本数甲因城，巴肚枵的熊就会走来。日本政府自去年开始，将熊列做需要控制数量的动物名单，也过有经验，一旦合法执行任务的人，甲80年代比是减要到一半，而且真侪拢已经是60几岁啊。为了要增加这方面的无够，注意对警察厅也开始提供必要的协助。2023年到2024年，害9000只熊，今年4月到9月就已经害4200只。熊出现咬死人，即马大家拢真惊。不过，敢真正敢若有害熊的方法，人甲熊敢无法度和平共存？公司新闻王慧文编辑。